とゆです。今回は五六具というテーマでお話しようと思います。突然ですが僕は今年の1月に新年のご挨拶36連発というクソ意味わからん動画を最後に YouTube を更新していなかったのですが、巷では大学院留年したんじゃないかとか、通訳の夢を諦めたとか、森に帰ったんだとかいう噂がボカスと飛び交っていたのですが、今回はこの空白の9ヶ月の間に何があったのかということを一挙まとめて報告しようと思います。それでは行きましょう。まず皆様へのご報告、一つ目は私龍の留学英語チャンネルの龍は大学院を卒業しました。僕は昨年筑波にある富永大森林大学に通いながら研究論文という、簡単に言うと夏休みの自由研究レベル1000という強大な敵と戦っておりまして、一時はコロナウイルスの影響で研究データが全ておじゃんになったり、顎を骨折して研究内容もろとも頭から全部吹っ飛んだり、担当の先生から龍くんは留学もして留年もするのかなと言われ、一時はチャンネル名を龍の留年英語チャンネルにしようか本気で悩んだ時もあったんですが、それでも担当教授や先生の方々、同期のみんなに支えられ、今年の3月ついに研究論文を書き終えまして、晴れて大学院を卒業することができました。一緒に僕の自由研究を手伝っていただいた皆様、本当にありがとうございました。そして皆様へのご報告、二つ目は私龍の留学英語チャンネルの龍は2021シーズンよりサッカークラブの英語通訳として働かせていただくこととなりました。ことの経緯を説明すると、先ほどの卒業か留年かをかけた壮絶な戦いが終焉を迎えたのもつかの間、今度は通訳かニートかという僕の人生をかけた最後の戦いが始まりました。と言いつつも僕の中には、このチームが通訳募集してるんだよねのような明確な当てがあったわけではなく、実は通訳になれる可能性はほぼゼロに等しい状態だったんですね。そして来る日も来る日も何の音沙汰もないまま日々が過ぎていき、正直今年は無職だなと仲間諦めてお母さんへの謝罪文を考え始めていたその時、僕のスマホに突然一本の電話がかかってきまして、それがなんと英語通訳のお話だったんです。そしてその電話でいろいろ話した後、最後に言われた、やってくれるかというお言葉に、僕にやらせてくださいと食い気味で即答し、スーツケース一つでつくばエクスプレスで直行。そしてその数日後すぐにチームに合流し、ついに英語通訳としての第一歩を踏み出したわけでございます。そして現在はこの夢に見た超刺激的な世界の中で毎日頭が爆発そうになっていますが、日々試行錯誤を繰り返しながらなんとか必死に食らいついているところです。思い返せば2年前、僕はサッカー通訳になるという夢を掲げオーストラリアと留学しました。しかしそんな僕に待ち受けていたのはキラッキラな留学生活ではなく、英語も喋れないわ友達もできないわでメンタルが盛大にぶち壊れ、ひたすら部屋に引きこもるという地獄の日々。正直通訳なんて無理なんじゃないかと何度も諦めそうにもなりました。しかしそんな時に支えになったのは、僕の家族や現地で出会った仲間たち、そして何よりこのデュオの留学英語チャンネルを見てくださっている皆様の温かいコメントの数々だったんです。僕のクソつまらん失敗談にも楽しんでくれるし、こんな叫び散らかしてるのに癖になるとか言ってくれるし、まあたまに顔がうるさいとか、ロバートの秋山とか子孫の二郎とかも言われましたけど、あの過酷なオーストラリア留学の1年を生き抜き、そしてサッカー通訳への第一歩を踏み出せたのは、何よりいつも動画を見てくださっている皆様のおかげだと本気で思ってます。なのでこの場を借りて皆様に感謝の気持ちを伝えさせてください。本当に本当にありがとうございました。そして最後に皆様にお伝えしたいことがあります。今まで更新頻度がクソ遅い YouTuber の風上にも置けないような僕の動画をいつも見てくださり、本当にありがとうございました。これは最後の最後まで悩み抜いた苦渋の決断だったということをご理解ください。本日の動画をもちまして、私龍はこの龍の留学英語チャンネルを再開します。最近はちょっと忙しくて、まあ動画が更新できてないんですけど、まだまだオーストラリア留学のエピソードもたんまり残っていますし、また通訳として働く中で新たに気づいた英語学習のコツや英語の話し方に関するお役立ち情報もドバドバありますし、あとこの空白の期間に幾度となくメンタルが崩壊しましたので、そんな僕のお恥ずかしい失敗談もお話しできれば幸いです。というわけで今後の龍の留学英語チャンネルでは、今までと変わらず、そしてよりパワーアップした英語留学の有益な情報をじゃんじゃん配信していきます。そしてまだまだ僕は夢への第一歩を踏み出したばかりの青2歳ですので、しっかり地に足つけてひたむきに歩みを進めていきながら、その過程で学んだことも皆さんにシェアできれば幸いです。改めて動画の更新ご報告が遅くなってしまい、誠に申し訳ございませんでした。今後とも龍の留学英語チャンネルをどうぞよろしくお願いいたします。